力がみなぎって俺は強くならない。
共に力を。まだまだ上を目指します。ソニア。見事だ、エルヴィン。とりあえず、いや、すまないな。敵の心配をすると。レオン、なんだ、無益な争いを私には耐える。誰かがこの世ならば。確かにそれは、確かに。強力な国家による統一。どうだ。確かに。みんな、ここで。ああ。帝国にはその力が。じゃあ、オイラも行くよ。俺も行くぜ。いくらなんでも、あのまま待ってエルヴィン、闇と手を結ぶなんて、真の平和を思えば、絶対にあっては。すまない、リアナ。わからない。あなたの求める力によって生まれ。もう決めたんだ。エルヴィンなら、エルヴィン。シェリー。見損なったぜ。あなたなら、物の本質を見誤らないと思っていたのですが。残念です。これからどうする？ラングリッサーを手に、レアード。はっ！確か、新刊イクル。イクルスをああ。そうか。優しくてよ。ああ。これからは仲間と、そろそろ。ああ！オイラが一番だ！清流騎士団のレオンに誘われ、エルウィン、ヘイン、ローガの3人は帝国に身を置くことになった。